どうぞよろしくお願いいたします。いや、何もないですけど、私はちょっとワイドではい。しようかな。何もできませんけども、隣におりますので、いろいろと忘れないでください。そのためのワイドです。言うたってお年玉しよう。お年玉ですよ、なんか。いや、お年玉やなくてワイドだ。梅垣さん。長井さん、来てください、取りに。はい、はい、はい、はい。